人です。また、体の言葉たちです。最初は頭。英語で頭は head。そして顔は face。すると目は eyes。鼻は nose。唇は lips。そして口は mouth。耳は ears。そして髪の毛は hair。以上です。